心置きなく釣りができるささやかな日常が遠い今、改めて太陽との出会いを求め世界を渡り歩いたアングラーたちの軌跡をたどる燃え立つ朝焼け。闇が深いほどその夜明けは鮮烈な輝きを放つ。夢に駆られた釣り人は終わりのない旅路をたどる夢追い人の釣りの旅。まずは北米大陸アラスカ。極北の大地で鮭の王様に挑んだ。氷河の雪代をたたえたアラスカクルティーナリバー。悠久の時が築き上げた大自然の営みは見る者を圧倒してやまない。この汚れなき流れに夏、海から川の主が帰ってくる。キングサーモン、堂々たる太鼓を誇る遡上魚。釣り人ならば誰もが憧れる鮭の王様だ。この大魚に挑むのは本流釣り師井上聡さん。リールに頼らない延べ竿を使ったゲーム性の高い餌釣りを追求し続けてきた。勝負に使う竿の長さは9メートル。日本古来の伝統と先端技術の結晶だ。後ろの方から戻します。これをこのような形、結びはこれで OK。 半月の針を選んだのには理由がある。ここへエッグボールを入れてぐっと絞り上げるだけなんですね。アラスカのキングサーモンフィッシングではイクラを餌に使用する。持ちが良くなるようにネットに包むのが現地流だ。これがね、輪っかみ、ほらで、そこが分かってるので、今そこから10センチぐらいのところを流してます。だからそこをくっつけずに流してます。今この筋で来ないから、今度はもう少したるみで入れてみようかな。今度は流れの緩む場所に探りを入れる。今狙ってるのは本流筋の境目ですね。ちょっとたるみができたところで休みそうなキングを狙ってます。来た。合わせてすぐに走り出すのは遡上魚の証。これをとにかく寝せる。竿は寝せる、竿は寝せる。であの鮭とはやっぱりちょっと違う。これまた出てくから、今反対に登っていくほどの力を持ってます。よっ、おじいちゃんだからね。よし、これを竿の角度をよく見てね。ネットイン。おー、いいじゃない、素晴らしい。ファーストキングはコンディションのいいメスだ。これはリリースするので決して上にあげません。この状態でね、すぐにリリースしてあげましょう。
ありがとう。高鳴る鼓動に瀬音が共鳴する。アラスカの大自然は釣り人を懐深く包み込んでくれる。カリフォルニアの高地では汚れなきトラウトと遊ぶ。スペイン語で雪を冠した山の意味を持つシエラネバダ山脈。イースタンシエラはカリフォルニア州にあって寒冷な空気に満たされた特別な場所だ。大地を削る川の源は山の雪解け水。長い年月地下でろ過された冷涼な水がトラウトを育んできた。アメリカの清流に日本式の釣りで臨むのは天野勝利さん。川釣り文化の継承に力を注いできた。伝統の毛針釣り、天からのタックルを携えてこの地に乗り込んだ。こだわりは羽の向きを反対に巻いた逆さ毛針。水中を舞うように漂わせマスを誘う。エリアは餌釣り禁止。トラウトを保護しながらスポーツフィッシングを楽しむためのレギュレーションだ。毛針釣りには最適の流れ。活性はどうだろうか。おおお、ああ濡れた。残念、釘が浅かった。イエス、オール。すぐに次が来た。なかなか引きが強い。ノベザオの釣りで焦りは禁物。無理に引き寄せず、じっくりと溜めて魚の力を削いでいく。なんとか、なんとか。ありがとう。ここね、ドライでそんなに簡単に釣れないんすよ。あ、そうなんですか。すごいっすよ。伝統ある日本の釣りはアメリカの川でも十分に通用する。それを証明できた。次なる舞台は南米大陸。大いなる秘境アマゾンの水辺を行く。緑に覆われた南米アマゾン。熱帯雨林のジャングルを潤す黒き流れ、目黒川は世界最大の流域面積を誇るアマゾン川の大支流だ。水を黒く染めているのは大地に堆積した植物のタンニン。この川の魚を育むパワーの源でもある。メインターゲットのピーコックバスはカラフルな魚体で知られる獰猛なるゲームフィッシュ。釣り初日に妖艶なボディを手にした村田はじめさん。世界のフィールドを股にかけ活躍する歴戦のアングラーだ。初日のビッグフィッシュを超えられないまま釣りは終盤に。朝一は期待の時間帯。無駄にはできない。トップにしっかりとアピールする。丹念に攻めれば必ず反応するはずだ。ヒット。そうすると食ってくる。
ば50メーター。もっとできれば60メーター。よっしゃ。あ、こっち来てる、こっち。早っ。おお、ナイス、ナイス。おお、ナイス、ナイス。粘り勝ち。さっきからいたんガバッガバッってやってたんだけど食わなかったのよ。水車3本3種類やってそれでも食わなくて今ペンシルに変えてボンね。やりましたね。脱帽です。いただきました。ピーコックバス。アングラーの情熱は大西洋を渡り欧州へ。スペイン、カタルーニャとアラゴンの州境にある町メキネンサ。2本の川が交わる水郷の岸辺で釣り人が狙うのは圧巻の巨大魚。2メートルを超えるヨーロッパオオナマズ、ウェルズキャットフィッシュだ。このモンスターに対峙するのは沖山麻俊さん。怪魚を求めて世界を渡り歩いてきた。3度目の挑戦となるオオナマズ、まだ見ぬ大物を追いかける。初日ファーストフィッシュは1メートル60センチ、28キロ。だがこれでは物足りない。目指すは二回りも三回りも大きい100キロ超級の化け物だ。ウェルズキャットフィッシュは餌で狙う。ぶっ込みが基本の町の釣りだ。仕掛けにつける重りは誘導式。魚のすり身を固めたペレット状の餌に合わせるフックは釣りの要。巨大ナマズの強烈な引きに耐えられる丈夫な太軸を使う。キャスティングせずボートで餌のついた仕掛けを川の中央まで運ぶ。魚が餌に食らいつくまで釣り人にできることは何もない。大物が来ないまま時だけが過ぎていく。めちゃくちゃでかくならないとこれは満足しないです。やっぱ100キロは欲しいんで。やっぱね、3度目なんでそれぐらいのお土産は持って帰りたいですよ。100キロ超えにこだわる沖山さん、残り時間は少ない。そして夜、ああついに来た。糸がねえからさ、巻かないと。余韻も何もない。半端じゃないトルク、桁違いのパワー。すげえすげえ。モンスターの口を貫いたぜ。きた。せーの。おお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 おモンスターの名にはたがわない。神々が住まう国ネパールの辺境で
黄金の魚を追う。カトマンズの西方およそ600キロ、ジャングルをひた走る。舞台はヒマラヤ山脈の雪代をたたえたスルケット地方、サラダリバー。この霊涼な流れに民が神の魚と崇めるゴールデンマハシールが潜んでいる。まばゆき金色の鱗をまとった神が使わせし魚を追うのはプラグ系ルアーの使い手、逸見哲也さん。浅いね。歴戦のアングラーはこのあとすぐに川のポテンシャルを知ることになる。もう感動しかないですね。やっぱりこれ釣りをやってて初めて出会う魚っていうのは何より興奮しますよ。ヒマラヤの汚れなき雪代が育むフィールドに呼び覚ます釣りの感動。そしてついにその時がやってきた。うなりを上げるドラグ、ラインが引きちぎれそうだ。スタンディングでは勝負にならないと見てボートへ。流進で抵抗するマハシールとの距離を詰め、徐々に岸に寄せようというのだ。速い流れにボートが押し流される。神の化身、ゴールデンマハシール降臨。やったー、やったー。でけえなお前、お前に会いに来たんだよ。いやー、こんなのがいるんですね、ネパールには。いやー、すごい魚だ。旅情に浸りながら釣り興じる。肌に感じる水辺の空気感は行く先々で微妙に違う。だから面白い。日本から移動に丸2日を費やした近くて遠い東南アジア、インドネシア、ウエストパプア。ジャングルを縫う川が豊かな養分を海へと運ぶニューギニア島の最西端は、手つかずの自然が残るアジア最後の秘境だ。冒険心を駆り立てる野生の鼓動が共鳴する熱帯のフィールド。この汚れなき大地に狙うのは、海と淡水域を行き来するナウテノファイター、パプアンブラックバス。挑むのは2011年に釣った18キロの自己記録更新を目指す宇山和弘さん。西パプア長江10年目の節目を飾るトロフィーフィッシュを求め秘境に分け入る。ターゲットは捕らえども、自己記録に及ばないまま最終日を迎えた。Nice day. Yeah, weather is good. Tide is good. Fisherman is not good. No, fisherman. You're a good fisherman. Yeah. I'm lucky. That's all. カレントはいい感じなんだけどな。まあ魚が入ってねえよ、本当。ね。潮は流れているのだが反応はない。思わず愚痴ったその時だった。 Yes! Yes, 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 yes! Come on! 滑る。 Yeah, yeah, we're going out.
アスバス。You got it? Got it. Yeah! Finally! Mata! Yeah! Woo! まあなんか記録級記録級っつってたけど、まあそこまでのやつはキャッチできなかったけど、まあこのもうスポーニングの腹分かります、これを見せたかった。そして真っ黒い個体、ちょっと色がね変わっちゃったけど、もうかけた時真っ赤な海から入ってきたもうスポーニングの個体。もうね、でもこの一発でもう全てがいい思い出、日本に帰れる、よかった。ステージはさらに南下してオセアニア、オーストラリアへ。沈み木が顔を出す水面にターゲットの気配を伺う。オーストラリア、ブリスベン。レイクバルンバーを舞台にした静かで熱い釣り。野趣あふれる異国の水辺にルアーをトレースし、バイトの瞬間を待つ。興奮度マックスのトップゲームを体感するのは吉田優さん、アパレルのクリエイティブディレクター、ローカル FM 局のパーソナリティなど、アングラーという枠に収まらないマルチな顔を持つバサーだ。お目当てはサラトガ、熱帯魚ファン垂涎の観賞魚だが、現地では人気のゲームフィッシュ。うわ、切れた切れたよ、超でかくない？湖は沈黙のまま。今のところ水面が割れる気配は微塵もない。果てしない持久戦が続くかと思われたその時だった。おっしゃ、来た、乗った、おっしゃ、おっし、乗ったぞ、おっしゃ、絶対バラさねえかんな、来い、頼んますで、頼んますよ、頼んますよ、いけるか、おっしゃー、ふぅいやー、来た来た来た、今度は完全口にかかってる、うわー、やっと来ましたよ。釣り人生の中で結構敗北感、今までにない敗北感を味わった、そっからの復活でございます。いやー、いい魚だぜ。世界の淡水魚を求めてニュージーランドの水辺に夢追い人が。鏡のごとき水面に映る地上の景色に秋の気配が満ちるニュージーランド北島。心沸き立つ異国のフィールドへ乗り込んだのは、京都に住まうミノーイングのエキスパート斉藤学さん。鏡のような湖面、アングラーの小さな動きにも波紋を生じる。バイト、ついに口を使わせた。食ったよ。お前こんな静かな時によく食ったな。背中がすっごいこのグリーンなんですよ。何回も見てますけど、やっぱり見とれますね、魚体ね。すごく、なんていうんですかね、筋肉質というか体力あるんでしょうね。
フィールドで心に刻む魚たちの躍動、その感動が色褪せることはない。新たなる旅立ちの日はすぐそこまで。